お金も手に入れたし、友達もできた。最初の願いはもう全部叶った気がする。でも私は欲張りだから、もっと冒険してたくさんの友達と出会いたいし、もっと強くなってこれからはみんなを守りたい。もちろん実現するのは難しいと思うけど、私は怖くない。だってあんたたちがずーっとそばにいてくれるからね。